これも結構安いですね。あ、オダっていう。オダ。オーディエ。オーディエ。あ。いや、どっちですかね。これがね、まあ、みたらし団子ですね。はい、どうもこんにちは。昭和町村員中西です。本日はですね、地下鉄大黒町の駅の、周辺ですね、どんな街なのかっていうのを、街ブラを通してご紹介していきたいと思います。まあ、この北東エリアが、まあ、住所でいうと、四季津東っていう住所になるんですけども、まあ、今結構ね開発が進んでるエリアでして、見えますでしょうか。今ちょっと建設中なんですけども、タワーマンションが今建設中でして、すごくねこの辺も開発が進んでます。ここもまたなんかマンションがなんか建つんですかね。ここはタワーマンの入り口ですね。あ、タワーマンの入り口ですか。あ、恥ずかしいですで、四季津東、といえば、まあ、なんといってもねこの傷卸売市場ですね。この傷卸売市場、まあ、みんな傷市場って言うんですけど、300年の歴史がありまして、まあ、結構ね大阪のそのプロの料理人の方がねここでお魚仕入れたりとかするようなところになってます。早速中入っていきたいと思います。で、市場のね1階に結構飲食店入ってるんですけども、まあ、やっぱね市場が隣ってだけあって、新鮮な魚魚介類がね多いからだと思うんですけども、まあ、ここもね人気の飲食店が入ってます。あ、すいません。あ、どうも。岩崎さん。あ、岩崎のマスター。あ、そうですか。あ、今ね、あのカメラマンがよく行くあの居酒屋さんのマスターにやったんですけど、まあ、多分仕入れで来られてるんですね。夜遅くまでやってるのに朝早くから。ねえ、ほんまにいつも早いっすね。で、これがね、まあ、この傷市場の、ね、マップになってるんですけども、まあ、こっち側がね、市場というかね、まあ、お魚売ってたりするようなところで、まあ、こっちが奥にスーパーがあって、で太平の湯っていう温泉があるんで、まあ、ちょっとねこの市場の方を見ていきたいと思います。こうやって新鮮なね魚がたくさんございます。わあ、うまそうっすね。ウニとかねありますね。これも結構安いですね。ワンパックでこんだけ入って1500円とか。まあすね、ちょっとウニ好きなんでウニに反応してしまいました他のあんま魚の値段の相場あんま分かんないんですけど、あんでここでちょっと買ったもの食べたりしてるんですかね。あ、でここがね、まあ、スーパーですね。まあ、小田っていう、小田オーディエ。オーディエ。あ、いや、どっちですかね多分僕は小田と呼んでます。小田にしましょう、はい、がね、あります。まあ、ここもね、結構大きなものを売ってますよね。なんかこう業務用サイズの、飲み物であったりとか、まあ、そういうのが売ってるスーパーです。まあ、300年の歴史がある割に綺麗じゃないかって思われる方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、2010年にですね、300年を記念してちょっとこうリニューアルして、まあ、綺麗にしたみたいですで、市場のね、こっちが右側ですね。こっちに、まあ、先ほども説明したんですけども、あるのが、太平の湯という温泉で、まあ、弊社スタッフ、まあ、私も含めなんですけども、まあ、よくご利用させていただいてます。結構ね、お湯がね、いっぱい種類あって、日本酒のお湯とかね、こういうの面白いですね。運気上がりそうな違うか、関係ねえだろなんか塩と日本酒入れてお風呂入るとか言いませんか。聞いたことないです。あ、そうですか。僕の奥さんだけですやってるのか。観光の方が非常に多い。みんないいっすね。ウニとか食べてますね。パックごとって食べてます、ね、朝からすごい、ね、ここもマンションが建設されてます。どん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 マンション建ちます。この辺の住人の方は気づいてはトラック朝早いんで、3時4時から動いてるんで、トラックのバックの音とかね、ピーピーすごいと思います。そういうの神経質な人は気になるみたいな話を聞いたことあります。今日最高気温何度ですか。30度ぐらいですかね。
26度ぐらいまでは。26度、町裏で最近痩せるっていう。いい、それはいい。昭和長編からスタートしてるけど、昭和長編と今と全然体型が違う。違うっていうか。ちなみにいいですけど、大阪って一方通行すごい多いんですけど、これこんなに広い道路なんですけど、実はこれ一方通行なんですよ。あ結構ね、これ逆走して止められてる人いますね。気をつけてください、うん、気をつけてください。まあ、先ほどね、傷卸売市場から、少し北に上がったところなんですけども、こちらにあるのが、波吉庵っていう和菓子屋さんなんですけども、まあ、併設してですね、この、カフェ継ぎねっていうのがございます。まあ、インスタとか SNS ですね、まあ、すごく人気のお店ですね。こちらのみたらし団子は、すごく美味しいです。ただ今日はちょっと満席で、カフェ入れないんで、まあ、人気のみたらし団子をちょっと買っていきます。ゲットしました。これがね、まあ、みたらし団子ですね。まあ、ちょっとこれスタッフと一緒にいただきたいと思います。いただきます。ここのおはぎが僕はめっちゃ好きっすよ。力もなし。食べたことあります？いや、ないんですよ。おはぎうまいっすよ。まあ、おはぎ屋さんじゃないですけどね。うどんとか定食屋さんですけど、で、なにわ区役所のね、並びの通りにこちらあるんですけども、こちらね、喫茶店のサモアっていう、お店になるんですけども、こちらのミルクボーイさんがよく利用されていることで、有名です。まあ、今はもう利用されてないかもわかんないですけども、昔よく利用されてたのか。まあ、店内にはね、いっぱいこうお写真とかも飾ってあって、まあ、ファンの方もよく来られてます。で、ここが、まあ、南海の線路がここ走ってるんですけども、まあ、この高架下ですね、ここをまあ有効活用しようってことで、まあ、駅間プロジェクトっていうのが始まってですね、まあ、駅間って今呼ばれてるんですけども、このエリアを、そこにね、いろいろお店が入ってますんで、まあ、そこもちょっと見ていきましょう。で、ここがね、ちょっと面白いんですけども、ドラゴンスターって言って、まあ、結構ここ最近できたお店なんですけど、まあ、トレーディングカードの、まあ、専門店で、まあ、よくね、中でこうトレーディングカードゲームでこう勝負してたりとか、まあ、外から見えるんですけどね、まあ、いつも活気があるようなお店です。で、今閉まってますけどね、ここもスノボーとかスケボーとかこうボード系のね、商品たくさん売ってて、僕も何度かここでスノーボードですね、購入させてもらってますけど、でタリーズコーヒーですね。まあ、ここでよく会議をするんですけど、さまざまな議論をここでいつもしてます。朝から集まって朝、そうですね、出勤前に集まって。でちょっと駅間から、まあ、少しこう大黒町の駅の方に戻ってくると、ゼップナンバーがあります。まあ、これ何するとこかっていうと、まあ、コンサート会場ですかね。まあ、いろんなイベントとかやってたりとか、まあ、ライブとかやってるんですけども、まあ、これが、ね、できた当初はね、結構、まあ、コンサートとかで、ね、みんなこうジャンプしてね、まあ、乗ってたんですけども、まあ、そのジャンプの揺れが近くのね、まあ、久保田っていう会社があるんですけども、まあ、そこの久保田の、まあ、ビールがちょっと揺れてしまって、まあ、社員さんが仕事にならないっていうことで、まあ、今はね、こうジャンプ禁止になっていることで、まあ、有名でもあります。で、大黒町の駅から少し東側に歩いてくると、あるのが、こちらの恵比寿神社になります。で、恵比寿神社といえば、まあ、商売繁盛の神様、七福神の一人の、まあ、恵比寿神様、まあ、通称恵比寿さんなんですけども、まあ、それで有名な神社なんですけども、1月の9日と10日と11日の3日間ですね、毎年十日恵比寿というのをやっておりまして、その3日間で毎年100万人ぐらいの方が訪れると言われてます。まあ、恵比寿さんといえばね、参拝者はこう笹に縁起物をこういろいろつけてですね、まあ、それで商売繁盛を祈願するんですけどね、まあ、ちょっとね、古くなったやつをこういうところにこう入れたりするんですけど、まあ、こんな感じですね。まあ、境内がね、こっちにあるんで、まあ、ここでお賽銭をするんですけども、
もうその東海恵比寿の時はもう人が多すぎてですね、もうこの辺に来たらもう暑でですね、もう手も上げれないんで、もうポッケからこうお金を取り出すこともなかなか難しいみたいな、それぐらいすごくこう混雑してます。この東海恵比寿の時はここに福娘って言ってね、毎年あれ選ばれるんですかね、まあ、選ばれてこう福娘になった方が、ここにこう並んでですね、で、まあ、その方からこう笹もらって、でみんなここの辺でこう飾り付けを買っていくみたい。でいつもねこの辺でおみくじ引いてやります。で今はもうちょっとこうやってないんですかね、有名なのはエベスさんのドラですね。エベスさんってこう耳が悪いって言われてるんで、こうドラをバンバンバン叩いて、エベスさん今年もよろしくねみたいな、まあ、商売繁盛のね神様なんで今年もよろしくねっつってみんなやるんですけども、で、まあ、東海恵比寿の時はねもうこの辺全部もう出店で、もう屋台がもうすごいたくさんあるんですけども、もうお祭りみたいになってます。先ほどこう説明した駅館っていう、通りもうそうなんですけども、あそこの前 もう全部両サイドにこうお店があって、もうすごい賑わってます。はい、でちょっとねこれ道路を渡ってですね、大黒町から見たら、南東エリアですね、まあ、住所でいうと何屋区の恵比寿本町っていうところですね、そちらをちょっと紹介していきたいと思います。この南東エリアで、まあ、すごく有名なのがこちらラーメン無鉄砲ですね。まあ、今日はね月曜日でね、お休みなんですけども、まあ、営業してる時は本当にねここにずらーっと人が並ぶほどの人気で、すごく濃厚なスープが特徴のお店です。まあ、濃厚すぎてね、スープが冷めたら箸が直立に立つなんて言われてますけど、まあ、それぐらい濃厚なんで、まあ、うちのカメラマン好きなんでよく来てます。はい、で少しね大黒町の駅寄りに歩いていくと、こちらも有名なうどん屋さんなんですけども、てんこ盛りっていううどん屋さんで、まあ、ここも、まあ、日によってはねすごく並んでたりします。きつねうどんにしようか。麺のコシがあってうまいっすね。少しね、南側ですね、に来たんですけども、まあ、この、まあ、恵比寿本町っていう町は北東エリアとは対照的にですね、まあ、もう本当に住宅街ですね、もうマンションが立ち並ぶようなエリアとなっております。そうですね、だからこうマンションがね本当に立ち並ぶようなエリアですね。まあ、2回同じこと言っちゃいましたけど。これあれですかね、海外のね調味料とかがいっぱい売ってるスーパーですかね。で、まあ、こういう住宅街が、まあ、ずっと続いてまして、で、まあ、向こう側行くとですね、まあ、新今宮駅が、あります。まあ、新今宮駅はね以前動画でまた解説してますんで、まだそちらも見てくれたらと思います。見取り図さんの YouTube 拝見したら、もうあの辺のマンションに住まわれてたっていう。邪気を吸ってくれたりとか、あとは性分を上げてくれるっていう。